こんにちは、トラスト企画阿部ちゃんです。みーくんです。かなです。さあ今日は何かと今話題な、はい、V37 スカイラインですよ、皆さん。みーくん、ちなみに、なんか最近ニスモから、なんだっけ、スカイラインニスモですか、はい、なんかわけわかんないの出たじゃないですか、はい、あれ知ってました？知ってます。知ってたんだなんかあれいきなり出てきて結構業界ざわついたっていうか、まあそうだね、はい、界隈ざわついたんですけど、まあ、ちょっとね今日は、まあ、あのスカイラインニスモではないんですけど、こちらなんと限定車のスカイ R V37 スカイライン 400R なんですよ。めったに見ることができないお車がみーくん買い取りで入庫してまして、で今日ね皆さんにすごくお得な情報というか、あのためになる情報をお流しします。これ欲しい方絶対最後まで見た方がいいです。はい、ということで、はい、みーくん、なんか最近スカイラインって、37まであるらしいんですけど、知ってました？あそうだったんだそうだ、ほらほらほら、同じです、僕と同じでこれスカイライン好きな人ってこれ買うよね。35と36ってあったじゃないですか、ああはい、 V35、V36、はいはい、あれちょっとねこうスタイリング的にこう物議を醸す感じだったんですけど、はい、なんかこの37になってまたちょっとかっこよくなったみたいなね、はい、ああそうだね、はい、感じはするんですけれど、はい、でこれは通常のスカイラインじゃなくて限定車の 400R っていうやつなので、もうこの辺のデザインがこう専用というか、400R この、なんていうんですか、35GTR にちょっと寄せたようなデザインになっていてめちゃくちゃかっこいいんですけれど、まず V37 スカイライン自体入ってくるの初じゃないですか、うちの会社もしかして。いや、あ、ありました前。あります。あ、そうなんだ、はい。でも 400R は、いや先週も入ってきたでしょ。あ、先週入ってきたっけ忘れてないですか。忘れてるかもしれない、はい、もうそれだけ、はい、あの見えてないんですよ、37スカイラインが。まあこれは 400R だからちょっとあの形がちょっと違うから分からなくなっちゃう。普通のスカイラインはなんかこう、はい、見えてないんだよね、はい、で今回これ、400R じゃないですか、これ限定車ですよ皆さん、一時騒然としたんですよ。なんか日産がまたこの 400R っていう名前を復活してこれにつけたっていうので、これどうやって買い取れたんですかこの車。いや特にないけど、あの普通に、まあ、YouTube 見てるね、はい、お客様がありがとうございます、まあ、車もあるし、その今まで歴代に乗り継いできたパーツもありますよと。もう32GTR から34からステージアーから、35GTR まで箱のパーツもありましたよね。箱スカのパーツもありましたよね。なんか箱スカもありました。あったっすね、はい、だもう歴代の、スカイラインを塗り継いできてなるほど、最終的にたどり着いた車がこの車になってます。はい、ありがち。なんかでこのお客様最終的にたどり着いたんですけど、実はなぜこれを売却するかっていうと、はい、スカイラインニスモご購入でして、なのでこれをあの出しますよと。なるほど、はい、もうじゃあ買われるのが決定してる。そうですね。すごー、はい、あれもだってねまた数量限定とかって。あ、そうですね、限定なんで買えなかった方がたくさんいらっしゃって、もう無理ですね、はい、なんか注文したのにキャンセルされたお客様もいましたね。あ、ですよね、ですよね、はいはい、だからなんだろう、これ結構もしかして、オーナーさんご年配ですか、割と。そうです。あ、やっぱり、はい、そう思いました、はい、これなぜかっていうと、まあ、今まで日産車好きで例えば GTR とか乗ってきた方で、まだ元気な人は 35GTR 乗ってるんですよまだ元気な人ちょっと若めの人ね、はいはい、だけど、まあ、あの酸いも甘いも、ね、もう体験してきて、もう最後ちょっと落ち着こうかなって人はちょっとこのスカイラインのセダンの方に行くような気がします、僕のイメージではね。まあね、ドア4回あった方が楽だからね。そうですね、うん、家族も乗せられるじゃないですか、うんうん、でも使ってないですよこの車。そうなんですか、はい、この車なんと走行距離が
3140キロしか走ってません。新車じゃないですか。まあ程度がいいんで、はい、まあこうね、ちょっと、はい、もうどこ見よう、軽く見よう一瞬。程度いいじゃないですかこれ。めちゃくちゃ程度いいし、もう傷あったら教えてくれ、へこみあったら教えてくれっていうレベルです。本当本当。はい。なんか 400R ってこのパールのイメージありますけどね、うん、これしかないのかな。まあ基本ノーマルですね。そうですね、はい。まあただまあオプションで、うん、まあちょっと今なかなか手に入らない、うん、このコイラ、これいいじゃないですか。これね、手に入らないですよ、そうなんですか。オプションのやつなんで、はい。いや今注文してみてください。ない、無理だから。納期未定ですか。そうです。いつもさん、いい商売してるね。はい。人がたまんない。いやいや、そうじゃなくて、もう追いつかない感じです。はい。なるほど。で、こういう注文する人は多いんですけど、うん、まあこれもそうですね。まあ、これもそうですね。はい。まあこれはまあ売ってるやつ、ね、売ってるやつ。これはすぐ入ります。これ。うん、はい。はい、あ、おっと、これもいいじゃないですか、これいいじゃないですか、これ細かいカーボンパーツが、はい、ね、いいでしょ、これ見てよ、この輝くエンブレム、うん、これなんで 400R っていうか知ってますか、うん、え、なんでこれだっか知ってますか。サンのパクリ。これなんと、うん、なんか馬力が400馬力あるらしいんですよ、うん、純正で、うん、やばすぎ。でなんかエンジンが、あ、ちょっとエンジン見ますか、うん、何のエンジン、はい、V6 ツインターボらしいです、はい、これなんかあれらしいです、新しいふりしてモデル、マイナーチェンジした Z34 あるじゃないですか、うんうん、あれと同じエンジンで、うん、でここにもある通り、うん、このニスモチューン、はい、これコンピューターとかね、これで400馬力らしいんですよ、うん、まあ基本的に、うん、日産は400馬力出せる車を作ってたんですよ、うん、昔から。そうですね、平成元年の頃から、うん、RB26 でね、 RB26 で、はい、でレースに勝つために、うん、あの当時280馬力規制っていうのが業界であって、280馬力以上の車をみんな作らないようにしましょうねっていう動きがあったんですけど、それで280馬力に抑えたように見せかけた車が RB26 サニー GT-R です。なんか実際馬力測ると310馬力とか近くなっちゃって、ノーマルで、しかもさっき言ったようにエアクリコンピューター、マフラー、ね、ブーストアップするともう簡単に400馬力、はい、そうです。逆サバだよ、逆サバ。それはレースに勝てるでしょ、それは当然ですよ。他の会社は280馬力と言いながら、実は実際測ると275馬力だったり、273馬力だったり、それトヨタ自動車、280馬力のなってない、うん、なってないんですよ、うん、当時スープラとかありましたね、280馬力と言いながら、 GTO も280馬力じゃないわけですよ。はい、はい、でなんか GTR は超えてるし、うん、NSX はぴったり280馬力らしいですよ、うん、それ以外の言ってた車は出てないみたいな、うん、出てないね、それいいか、はい、もう今やだって純正400馬力ですよ、もう、うん、すごすぎる、すごすぎるよね、うん。で今度出る GT、 あ、スカイラインニスモはもっと馬力あるらしいです、うん、450何馬力ぐらいあるみたいで、うんうん、もうセダンに乗る年齢層の方々、うん、扱いきれないんじゃないのみたいな感じなんですけど、まあ、コンビニに激突して終わりですよね。本当ですよね、大友だからギャンっつってドーンみたいな。で、今回ね、うん、さっきこれ欲しい人最後まで見た方がいいですよって言ったじゃないですか、うん、なんと、うん、こちらの車販売させてもらおうと思ってます。これ何の整備もしなくても、いや、そりゃそうですよ、収められる、はい、これちなみに今年の1月に、はい、ディーラーできっちり車検取ってまして、はい、バッチシです。
もうどこもやるとこない一番楽な販売の仕方です、はいはい、しかも限定車だし限定、ね、注目集めちゃうしねそうですね、はい、どこでも売ってる車じゃないのでそうそうそう、はい、でさっきもミーク言った通り、はいまあ、走行距離3140キロぐらいなんで、はい、ほぼもうね傷もなければ、まあそうですね、劣化ポイントもないですほぼない当然故障してるとこもないしそう、うん、ぶつかった板金歴もないですしないです、はい、でほら最近我々 YouTube で、うん、車買うときは絶対原車確認した方がいいよって言うじゃないですか、うんうんうん、これどうですかこれしなくて大丈夫しなくていいです大丈夫ですこれはもしこれ、ね、購入されて、はい、いやちょっとこれなんか言ってることと違うよって言うんだったら返してもらっていいですキャンセル OK です返金します全額全額返金します、はい、そのぐらい自信持って出せる車です、大丈夫です安心してくださいはい、はい、任せてください、うんうんうん、じゃあちょっと安心してください、はい、販売してますって感じですまあセールスポイントとしてね、はい、ちょっとお話しするんですけど、はいまあ、これ先ほど言った通り、はい、普通の、まあ、400R 自体限定車で、うん、数は少ないっていうのもありますし、うんまあ、走行距離がほぼほぼ薄いというところもすごくセールスポイントなんですけど、うん、やっぱりこういうねああそれ普通に買うと高いんだよねそれそうなんですそれついでの中古車で探そうと思ったらなかなかないんだよねそうなんですよ中古車ありますよあります中古車あります、うん、普通 の、うん、あのカーセンサーとかで、うん、なかなかこれが、うん、ね、うん、これあるとないじゃもう、うん、違うじゃないですか違いますかっこいいよね、うんでさっきも言った通りニスモに頼んでも来ない、うん、確かに納期未定これだけ欲しいって言ってもなかなか来ないです手に入らないよねこれなんでかっていうと車売りたいんですよやっぱり車とセットで買ってもらう人の分は避けてあるんですけど、うん、なるほど後から付けたい人は待ってろよと、うん、あそういうことなんですよねなので、うん、これもうめったにない機会だと思うんでねそうだね、はい、これまあ本当にこのお客様はね、うん、車何台も所有されてるので、うんうんまあ、本当に気分でその時にしか乗らない車だったんで、うん天気のいい日にしか乗らないとか、うん、まあありがちですよねそうですね、うん、雨降った日に乗らないとかつってそうそう、はい、去って行った時雨降ってたんですけどねあ雨なんか去ってたんですかちょっと雨だから雨かかっちゃったんですけど雨かかっちゃいました雨かかっちゃった乗ってないけどね、はい、乗ってないけど雨かかっちゃった、うんうんそううん、だからもう内装も、うんはい、ほぼもうまあそうだね、はい、このへたりってこう出てくるじゃないですか2万キロとか3万キロとか乗ってくると革だしねこれそうそうそう、はい、ここをやら割れてきたりとかするんですけどまあそういうそのやっぱり乗ると絶対出ちゃうものっていうのがまあ当然乗ってないんでまあ出てないそうですね、うんうん、もうハンドルももう本当に全然新車みたいなハンドルでまあ、シフト周りから何から、はい、これは指が出る革の手袋つけてましたね、うん、わかんないけど、はい、新車みたいな状態で買えるってことですよね、うん、まあ新車だとこんな感じ、うんうんうん、ってことですよねそうですね、はい、前席変わったまあそうですねすごい高級感のある、うん、はい感ですよ、はいね、アルミホイールとかも全然ピカピカで、はいそううん、でちゃんとミシュランのタイヤ入ってて、うんうん、あダンロップか、うん、ミシュランかあダンロップですね、うん、スポーツマックス、うん、でこれがいいじゃないですかほらこれこれ往年のスカイラインのファン大歓喜、ねはいねうん、なんかこういう限定車ってある程度入ってきちゃうんですよね最近ね、うん、なんか本当にコンディションのいい車、はい販売できるような車が、はい、トラスト客にもねたくさん入ってくるようになりましてありがとうございます本当にダイレクト販売、はいねお客様から直接購入したものを、はいね、そのまま販売しようという、ね、しかも安心して、うんお出しできる車、はい、その通りです、まあ、トラスト企画も安心だしお客さんも安心買うお客さんも安心という、はい
両方ウィンウィンな、ウィンウィンな販売しましょう。販売の仕方、楽な販売の仕方ですね、はい、あの納めてから故障しただのなんだのっていうのがねあのほぼないね、そういうのね、ない、うんうん、可能性が非常に低い車になってます、うん、はい、壊れたら、はい、日産ディーラー行ってくださいって言えばいい、ね、ああ確かに、はい、これいけますから保証、保証ないなんで、保証ないなので、そうそうそう、はい、大丈夫です、はいはい、ということなんで、はい、そろそろいい機会なので、はい、お値段の方をそろそろちょっとお呼びしたいと思います、はい、ジャパネット寺田社長、はい、はいはい、じゃあお願いしますジャパネット寺田です、ね、こちらのね、あのお車、はい、令和、2年車、はい、2年車、ね、走行距離が、ね、3140キロ、うん、車検のこと言ってなかったんですけど、はい、これ令和7年の1月です。7年1月、はい、だから1月に取ったお車ですね。ほぼ、はい、もう満タン、まあ、満タンっていうか、まあ半分1年、あ、1年、そうですね、1年ちょっとありますね、はいはい、まあ事故歴なし、傷なし、ね、はい、傷なしって言えるとこすごいよね。普通言えないですよ、ネット販売で傷なしとかって中古車って傷あるから必ず口裂けても言えないから、そんなこと、絶対どっかしらあるからね、うんうん、でも、うん、なしって言いますからいや探したんだけど、はい、探したんだ、俺も必死に探したんだよ、こう傷が、いや普通さこういうとこちょっとドアパンチとかないかなとか、うん、ちょっと擦れてるとこないかなとかって必死に探したんだけど、うん、そう3000キロだって、うん、絶対どっか飛び石だったりちょっとしたこうなんていうのこうあったりとかする可能性ってあるんですけど、うん、ないんだよね、まあ、ほぼないっすよね、うん、ほんとこの、うん、なんていうの、こういう、うんうん、どうしてもつくようなとこ、あ、それはあのついちゃ汚れっつうか、そう、うん、傷ではないんだよね、ほぼね、はい、うん、はい、いやタイヤには確かに土ついてるよ、あ、まあそれはねあとちょっとブレーキ出すとついてるかもしれない、キリないあのすいません汚れてるんですけどとかって言われて、いや確かにとかっていうのは、タイヤはちょっと勘弁してくださいねちょっとタイヤの山が少し減ってるんですけどって、いやそれはそれ3000キロ走りましたから、それはタイヤのヒゲないそう、いやヒゲありますか、ヒゲありますよ、ヒゲありますよ、ヒゲあります、はい、あるんか、あります、はい、はい、もうこれで文句言うなら、はい、新車買えっていう、もうこれで中古車買いたいっていう、これ以上の中古車を求めるんだったらそれは無理だと思います、本当にあの0キロとか、はい、5キロしか走ってないやつとか、そうですね、はい、そういうのしかないです、まあ、あくまで今回は中古車なんで、っていう感じで、はい、中古車なので、はいはい、でこの車ですね、あの一応今込み込みで、そうです、お話しさせてます、はい、もらってますけど、もう全部もう登録からね、あのいろいろ全部含めてタイヤパンク保証も、ね、タイヤパンク保証もつけて、はい、ね、なんとなんと、うん、込み込み498万円です。え、いいんですか。いいんです。いいんですか。いいんです。え、限定車だよ。はい、限定車で、はい、距離薄。距離薄。でニスモエアロ付き、はい。いいんですか。いいんです。車検もついてます。え、買った方良くないですか。普通に考えて。うん、トラスト企画。ラインスタンプ第2弾。使いやすいスタンプが8個収録。ラインもトラスト企画しちゃいましょう。ダウンロード。お願いします。ちなみに今の金額教えましょうか。はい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 、これ前オーナーさんが出した金額です。あ、そうなんだ。これ4キュッパで売っ。なんだそういうことかよ。売れるよ。4キュッパで売れるよ。売れるよ。れるよこのまま売る会社います。まあまあほらお互い商売してるからね。あ、まあね、結局仕入れがあって販売するんでしょうと。うん、はい、で、それくらいでね、あの売れば売れる車だよ絶対に。うんうん、そう。うん、でも、うん、込み込み4キュッパじゃないですか。はい、だから車両価格って450万ちょいぐらい、あ、税別だとね、ですよね、はい、ほぼ利益ないよ、うん、言っときますけど、うん、大丈夫、そうですね、あの普通にその業者オークションから買って、はいはい、まあ、これを納めようとすると4キュッパだと厳しいかな、うん、500は出ると思います、うんうん、そうだね、厳しいかな、うん、だそこ同じものをこの走行距離とこの走行距離で、うんうん、まあ、探してくださいっていう風になっちゃうと、
ちょっと難しい、ね、ちょっともうちょっと500ちょっと出さないと厳しいですかね、はいはい。まあ、そこがなぜ500万以内で出せるかっていうと、うん、ダイレクト販売だからです。そうですね、そういうことです。お客様に協力してもらってるので、うん値段も言ってもらっちゃってる。うちらほぼ何もやってないじゃないですか。車持ってきて売るだけで。そうです、はい、しかもほぼ整備しなくていいんで。いや本当洗っただけですよ、はい、確認すればいいだけで、はい、ちゃんと大丈夫かどうか確認するだけなんで、何も交換しないです。車好きのオーナーさんが撮ってただけ。もう何一つ交換しないです。もうね、中古車販売の、ね、はい、方法も時代とともに変わりました今。はい、皆さん、はい、カーセンサーとか、うん、ああいうサイトに上げてる場合じゃないですよ、中古車業界の皆さん。そうですね、車を選ぶんじゃなくて、はい、オーナーさんを選んで。あ、そうですね、あ、そうです、はい。もう買い取り、しかもほら、うん、なぜそのまあ、みんながね、安くっていうかね、うん、リーズナブルな価格で出せるかっていうと、うん、まあ、業者オークションから仕入れてるわけじゃなくて、一般のお客さんから買っている、うん、まあ、だからそれよりも、まあ、若干安く、うん、まあ、仕入れさせてもらってるわけですよ、うんうんうん。まあ、当然商売なんでそれは分かってるわけですよ、ね、普通だとそれを業者オークション出して多少利益出してっていう話になるわけですよ、うんうん、でそれにちょっと上乗せした金額でこれ出せるっていうね、はい、本来そうしたいですよね、普通の会社も。本当はみんなやりたいけど、そんなに中古車買い取れないし、あれ意外と、うん、経費って、中古車販売店の経費ってすごくて、うん、まず展示場、うん、借りてたりすると、うん、家賃かかるんですよ。そうですね、諸場代かかりますから、うん、はい、かかるんですよ。かかるかかる、うん、なおかつ、うん、カーセンサーとかグーネットに出すと、うん、毎月何十万もかかるわけですよ、うん、掲載料ね。掲載料、はい、ね、わかります、うん、それだけでね、うん、もうその分だって車に乗せないといけないわけですから。そうそう、でしかもこう展示してあると、その展示コストってかかるんですよ、うん、その、うん、在庫のリスクが、まあ、管理コストですよね。そうです、はい、かかるんですよ、うん、もう入ってきてすぐもう売りますとかして。これみたいな感じですよね。そうそうそう、でこれね、ほら売れなくても、うん、全然別に痛くも痒くもないんですよ、うん、業者オークションポッて投げて、うん、売ってしまえば、まあまあね、多少利益出て、まあ、多少だけ、うん、はい、さよならって感じなんですけど、うん、はい、だけどそれだとね、うん、せっかくコンディションのいい車入ったんで、ね、これを安心して乗ってもらえる、うん、トラスト客の信者の、ね、皆様に、ね、ぜひね、購入していただいて。いや、本当本当。そう。多分お互いウィンウィンになろうっていう企画ですから。はい、はい、なんか多分視聴者層の皆さんの年齢層からすると、うん、いやこれから GTR 買うのもちょっとなっていう。うん、まあ落ち着いた車これ ね。落ち着いた、うん。ちょっとアクセル踏んでブーっていっちゃうやつね。そう早いですから。はい、まあ、ということなんで、はい、今回ね、せっかくお客様からいい車、はい、購入させていただいて、うん、ぜひこうやって紹介させていただくんで、うん、もうこれは。うん、あんま世の中にない車ですから。そうです、ね、マジの早い者勝ちとなると思います、はい、うん、ちなみにこれって値上がる可能性とかありますか、うん、どうすかね、うん、また出しちゃったからな。スカイラインニスモって出したんですよ、うん、まあ、それによって影響はされると思いますよ、うん、多少、うん、まあ、でも、うん、あれもまた限定車じゃないですか、うん、だからあれ申し込んで買えなかった人、買えなかった人はもうやむを得ず買うしかないですよね、うんうん、これ買うしかない、うんうん、かといってね、うん、普通のスカイラインだとちょっと ね、あれですから、ね、スカイラインにしてももし中古で出たら、うん、多分買った値段より絶対高いと思うんですよ。そうですね、うん、下手したら1000万超えるんじゃないかなと思うんですけど、はい、だって最後だとかっつってね、うん、あれ、あ、だそれだったらその半値で買えるこっちの車の良くないですか。あ、確かに。あとね、ネーミングがいい、うん、400R っていうネーミング、うん、ね、往年の日産ファンの皆さんだったら、うん、ああいうなんかグレーの、うん、なんですか、今値上がるか値上がらないかって言ったじゃないですか、うん、実はこれ意外とリセールバリュー良くて、あ、そうですよね、こう、ね、値段が下がりにくい、やっぱ限定車だし、うん、そう、まあ、だから売るときにその、まあ、損をしない、まあ、そこまで考えて買う人はあまりいないんですけど、うん、でも、まあ、ゼロがいいでしょ、うんうん、その仮に10年後とかでゼロになっちゃうさ、車よりは、こういった車でまだ何百万もありますよって言われた方が、その方がいいですよ、まあ、あとあと次の車を購入するときに、うんうん、資金になるので、うん、
だってこれ同じ年式の普通のスカイラインだったらそうはいかないですもんね、まあ、10年後あれみたいな、あれあれあれみたいな、あれってなっちゃう、はい、もうあの本当俺申し訳ないんだけど、あの V35 買っちゃった人の新車で買った人がほんとかわいそうでみんな大丈夫、原価償却するくらい、あのオートマ、オートマのシルバーのあの V35 買っちゃった人、フォードはしかももう値段あつかないですねとかって言われて、本当に心が痛いって、そうそうそう、本当乗り換えましょう、うん、35、36からこれに、うんうん、ね、はい、ということで、はい、込み込み、はい、498万4キュッパー、はい、4キュッパーで、うん、もうすぐお譲ります。そうですね、まあ、遠方のお客さんに限ってだけ、うん、あのもし、持っていくんでしたら、うん、陸送費用としてプラスされますけど、そうですね、数万円ね、はい、数万円プラスされます、はい、だからもし下取り車と入れ替えとかね、はい、あ、下取り車と使っていただければ、入れ替えするとみーくん来てよ査定に、うん、その時 400R 持ってきてって言うとこれで陸送にはかからないという裏技です、恐ろしいあ、ゆちた、ゆちた、ここだけ、ここだけの、ここだけの、ここだけで、ね、お願いします、はいはい、ということで、はいはい、めったに手に入らないお車、はい、購入するチャンスですので、はい、ぜひご覧の信者の皆さんご購入していただけると大変嬉しいです、うん、よろしくお願いします、うん、ではまた次の販売車両紹介でお会いしましょう、バイバーイ。車好きのみんな集合、一緒に YouTube を盛り上げてくれる車好きの若者を大募集中、誰よりも車に詳しい、三度の飯より車、現役の走り屋、 GTR が好きで仕方ないやつ、マニアックな知識を生かして一緒に働きましょう、あなたのご応募お待ちしています。